スーパーフォーマンス、今回はスーパーフォーマンスの、マーク3を、取材させていただいたわけですが、そもそもスーパーフォーマンスっていう、メーカー会社に関して、解説していただけますでしょうか。まずスーパーフォーマンス社っていうのはどういったメーカーになるんでしょう。ですね、基本的には、はい、まず南アフリカで、はい、こういった、ボディと、はい、あとシャーシですね、はい、これを、製造している会社でして、はい、でそれをですね、ブレーキだとか足回り、トランスミッションエンジンだけない状態で、南アフリカで製造すると、それを、アメリカの方へ持ち込んで、でアメリカの方で、今度はエンジン、トランスミッションなどを積み込んで販売するといった、そういった会社なんですね。工場は南アフリカにあるとして、はい、本社はアメリカになりますか？そうですね、はい。コンプリートカーメーカーみたいな認識でよろしいんでしょうか？はい、そうですね、今第、ごめんなさい、スモールのビルダーのカンパニーとして、はい、アメリカに新しい会社が誕生しましたっていうのがスーパーフォーマンス社で、昨年多分そういったことがニュースになってたと思うんですけども、ですのでちっちゃな会社ではあるんですが、そういったビルダーの会社であるというところですね。日本では三岡自動車さんとか、はい、そういった認識でよろしいですか？はいはい、そんな感じですね。はい、ではですね、スーパーフォーマンス社の、商品、主力商品を教えてください。はい、スーパーフォーマンス社のそうですね、もちろんこのマーク3というのが一番のメインになっているんですけども、はいはい、マーク2、というものとマーク2をベースにしたレースバージョン、FIA というもの、それと、GT40、フォードの GT40 ですね、であるだとか、あと、コルベット、グランスポーツであるだとか、はい、あと、そのあたりですね、シェルビーコブラを、モチーフにしたリプロダクションカーである、はい、マーク2、マーク3、はい、あとは、コルベットの GS、はい、で一応フォード GT40 や、はい、シェルビーデイトナー、はいのボディも作ってるっていうふうにお伺いしてるんですが、はい、こちらは、スーパーフォーマンスの商品っていうわけではないんですかね。そうです、こちらの方は、逆にスーパーフォーマンス社が外注先となってシェルビーアメリカンのものを、作ってるというようなイメージだと思います。なるほど、はい、もちろんCSX であるだとかそういったものも、はい、になるかと思うんですけども、スーパーフォーマンスに関しては、分かりました。ではスーパーフォーマンスジャパンっていうのはアメリカのスーパーフォーマンス社の、認可を受けた正式な、インポーターっていう捉え方でよろしいんでしょうか。そうですね、今ドイツであるだとか、はい、あとイギリスだとか、今もう、中国で上海とかにも同じスーパーフォーマンスの、販売店がありますので、その同じような日本での販売店というのの、認可を受けた販売店という考え方でいいかと思います。商品のラインナップを教えてください。ですね、まずマーク3に関してなんですけども、はい、本国では、各そのお客さん、ユーザーさんが、ヒーターをつけるだとかエンジンの種類などはいろんなチューニングエンジンも含めて、選んでいただくという形なんですけども、それではもうあまりにも膨大な情報の中からその好みのエンジンを選び出すということになりますので、日本の方で用意しているのが、3種類、先ほどもあれなんですけども、5リッターのエンジンと7リッターのエンジン、それとあとコヨーテの現代のエンジンというものを用意しています。オプションというかそのセレクトできるラインナップを厳選してる、ある程度絞ってるっていうことですね。はい、そうですね、特徴のある、はい、特徴のあるものを、大まかにこう分けてるというような形ですね。そこからまた細かいのあるかと思うんですけども、
ユーザーさん、日本のユーザーさんが、スーパーフォーマンスジャパンもしくはスーパーフォーマンスジャパンと提携しているディーラーに車両をオーダーする際にはオーダーシートみたいなものを使って、車の仕様を、完成させる形になりますでしょうか。そうですね、もうそのもし、そういった最初からのオーダーであれば色からストライプそれから、こういった、ゼッケンであるだとかそういったものも全てオーダーが可能になります。でそれを、シートでの確認オプションシートでの確認でをしながらというような形になるかと思います。マーク3以外の、ラインナップを教えてください。はい、ですね、今、フォードの GT40、ですね、フォード GT40、こちらは、マーク1、マーク2、それと、マーク1の、ワイドボディ、というものが、あります。それから、コルベットの、グランスポーツ、その他の同じようなコブラのラインでいきますと、マーク2というものと、あと、マーク2、これのレースバージョン FIA というものがあります。フォード GT40 のリプロダクションモデルが3タイプ、はい、マーク2の、ベーシックモデルとレースタイプで2タイプ、はい、でそれとコルベットのグランスポーツ、はい、であとは、シェルビーデイトナーはじゃあスーパーフォーマンス扱いじゃないっていうことですね。そうですね、はい、かしこまりました。まあ、主力はマーク3。そうですね、まず、はい、これからですね、スーパーフォーマンスマーク3が、欲しい購入したいというお客様がご注文された場合に、オーダーから納車までだいたいどれぐらいの期間がかかるでしょうか。まずですね、カラーから本当に1から全部ということになりますと、はい、日本へ到着までで行きますと約6ヶ月になります。6ヶ月、はい、はい、でアメリカ本国にベース車両、がある場合エンジンを乗せてないものですね、ローラーと言われるものがある場合ですと約3ヶ月になります。すでに日本に輸入されている車両に関してはもうすぐ購入可能ということですね、はいはい、ですね、はい、なるほど、かしこまりました。あとはそのマーク3とかマーク2フォード GT40 なんか の、その車種によって違うかもしれないんですが、購入後のアフターサービス、保証なんかに関してはどうなってますでしょうか。一応ですね、無条件で1年間の保証がついてまして、で、オプションで、2年間、さらに2年間の延長保証といったものが可能になります。最大3年間の保証。そうですね、走行距離に関してはどうなってますでしょうか。最初1年間に関しましては1万キロで、3年間に関しては3万キロというのは、1年1万キロですね、はい、そうですね、はい、まあ1年1万キロ乗るようなタイプの車ではまあないですね。そうですね、はい、保証の、その内容というか、例えばその、はい、お客様の不注意で壊した場合には、保証対象外だとは思うんですが、はい、例えばエンジンとかミッションとかどういったところが保証対象になるんでしょう。基本的には、はい、ラジエーターもしっかりトランスミッションもなんですけども、全てに関して、機関系に関して、はい、保証を全て行っているというのと、今までにも販売の中で数箇所スターターであるだとか、これは、スターターの組み付け方にもよるんですけども、ちょっと不具合が出るものは何台もあったので、そういったものに関してはパーツを日本でもすでに常に在庫しているということで対応しています。日本に、輸入されて、スーパーフォーマンスジャパンの方で車両の点検整備をした上での納車になると思いますので、そうそう壊れたりとか故障したりっていうことは、リスクは少ないと思ってよろしいんですかね。そうですね、それよりもやっぱり何かというと、コヨーテのエンジンは別なんですけども、キャブレーターのエンジンなんかでいきますと、キャブレーターので、調整ですね、それが夏場と、冬場がちょっと違ったりだとか、そういったことが必要になるかなというところはあるかもしれませんね。
いわゆるジェッティングって言われるようなキャブの調整ですが、はい、これはユーザーさんがご自分でもできるんですか？まあ、あの本当に昔車を触ってたりだとか、はい、あのそういった人であれば多少あのできるのかなと思いますけども、まあ、プロにお任せしたわけです。はい、まあ、冬場夏場ではまた違うでしょうし、そうですね、まあ、お住まいの場所によってもやっぱ変わってくるんでしょうね。はいはい、なるほど。まああの CSX シリーズみたいなあの、はい、オリジナルに対して忠実なモデルと違って、まあ、あの現代のノウハウが入ったコンプリートカーですんで、それほど気を使うか必要もないかもしれないんですが、こういった車を購入して乗られるユーザーさんに対して何か注意点ですとか、まあ、事前に知っておいていただきたいこととかって何かございますか？そうですね、最初やっぱりキャブレーターというものが、うん、あの1回でエンジンがかからないだとか、うん、そういったものもあるんですけども、あの慣れていただくと本当に、まあ、この車の味というかそういったものを味わっていただけるというところなんですけど、またはまあ、あの固定なんかになりますと特に今の車と変わらないので、うん、普通にエンジンをかけていただいてと、でまた、ちょっとマフラーがサイド出しというものがあるんですけども、これはちょっと、むき出しの感じなので、熱を持つだとか、そういったところには注意していただきたいというふうなんですけども、コヨーテモデルに関しては、カリフォルニアで今後発売されるようなものは、まあリアからのセンター出しといったもので、その辺も、まあ、スーパーフォーマンスジャパンとしても今後取り入れていくという流れになるかと思うんですけども、その辺が、まあ、ちょっと注意していただければなというところですね。あと一つ気になるのが、まあ、基本はオープンカーなんですが、はい、オプションでホロの用意もあるということだったんですが、はい、実際雨の中運転できるものですか？そうですね、ワイパーとかついてます、はい、もちろんですね。はい、でオプションのですね、デフだとか、はい、そういったものも、ついてますので、曇り止め、曇りをこう、はい、フロントガラスが曇らないようにだとか、そういったことも可能なんですけども、まあ、どちらかというとちょっと、まあバイクに近いのかもしれませんけども、ただソフトトップなの、ソフトトップでオプションのソフトトップなんかはまあ、5分もあれば取り付けられますので、オーナーさんがご自分で脱着できるものですか？はい、可能ですね。はい、ちょっと、まあ、最初慣れないとどっちを引っ張ってとか、はい、そういったものもあるかもしれないんですけども、あとはですね、まあ、こういった車を購入される方はある程度余裕一人のある方だとは思うんですが、やっぱりガレージだったりとか保管に関しては多少気を使うと思うんですが、はい、まあ、やっぱ野ざらしの駐車場とかは避けた方がいい車ですよね。そうですね、基本的にはオープンの車なんで、はい、その辺はできるだけ、まあまあ、屋根下の方がいいかと思いますね。まあ、もうマストと考えた方がいいということですね。はいはい、なるほど、かしこまりました。まあ、あとそのこういったマーク3に関しての特にそうなんですが、どういったユーザーさんにおすすめでしょう？まあ、当然昔ながらのアメ車ファンも、はい、いいなとは思うと思うんですが、はい、そうですね、車自体がまあ、実際にこういった車を買われたおか、今までのお客さんもそうなんですけども、いろんなランボルギーニだとかフェラーリだとか乗られてきて、他にはないやっぱり車を感じられる車なので、その辺なのかなというところですね。まあ、あんま無機質な感じじゃなくて、はい、ちょっと有機的っていうか、はい、独特のビートがある、はい、ちょっと生き物チックなところはありますよね。そうですね、ちょっと、まあ、427のこうキャブレーターなんかで行くと、まあ、本当に機嫌を見てになるようなところもありますので、ただそうでないコヨーテなんかで行きましたら、本当に今の車を、の感じで乗っていただいて、かつこういうクラシックのタイプのものを味わえるというようなものですね。